逆サイド外に白井がいるが、ね、ここは自分で行く、決めた。小暮今シーズン初ゴール。まだ諦めていません。小暮大輝が2点目、3対2とします。いや自分で行ったところが正解でしたね。そうですね、だからやっぱり仕掛けてゴールを奪うという気持ちっていうのを見せてもらえると、やはりこういう形になると思うんですよね、うん、はい。残り時間少ないところでしたが、交代の小暮がやりました。ここまでだと白井に渡すのかなというイメージもありましたが、自分で行った小暮が決めて、さあ1点差にしました愛媛です。こうなって